剣女盤石、瞬く間に健康よ、世の乱れを切り尽くせ。踊りなさい、雪を舞え。はっ、天道ここにある。剣女盤石、桜吹雪、踊りなさい。行け、よーっ、ほっ、難攻不落。やっ、はっ、我が剣よ、影に従え。はっ、岩山八九、雪を舞え。陣営のごとく取った。盤石、さっきのアビスの魔術師、オイラたちを待ち伏せてたのか。いや、奴らはただ遺跡守衛の残骸から何かを探そうとしていただけだ。そうなのか。そういえば旅人もよくそうやって探してるよな。混沌の装置とか混沌の回路とか。少なくともそのような平凡なものではない。俺がこの近くを調査していたのはアビスの魔術師がこの遺跡を頻繁に出入りしていたからだ。奴らは遺跡守衛の残骸からある特別な貴重品を探しているらしい。それを遺跡へと持ち帰ろうとしているようだ。しかしあの様子を見るにまだ見つかっていないようだな。じゃあどうしてさっき捕まえて詳しく聞き出せなかったんだ。もちろんあんな奴らに慈悲を施すつもりはない。ただこのことはアビス教団にとって何か重要な意味があるような気がしてな。その真相は拷問程度で吐くようなものではない。言い換えればアビスの魔術師は拷問などをはるかに超えた恐怖に直面しているのだろう。なんか鳥肌が立ってきたぞ。ここで時間を無駄にはできない。先に進もう。